はい、おはようございます。ラスカルでございます。ということで本日はチャレンジメニュー会です。きついよ。今日訪れておりますのはこちらでございますね。僕も動画で2度ほど、以前3キロのチャレンジメニューと飲み動画ね、取りに来させていただきました。俺の牛タンカレー食ってみなさんですね。ここのお店は結構ね、大食いの方も来ております。チャレンジメニューが2種類ありまして、3キロの巨大な牛タンカレー、そして本日挑ませていただくのが 6.5 キロの倍以上の巨大カレーということで、ありがたいことにですね、挑戦しに来ませんかとお声掛けいただきまして来た次第ではございますけれども、見てわかる通り私絶賛増量中でございます。つい先日ね、テレビ番組の大食い王っていうね、大食いの大会に出させていただいて、その際に大会が始まる1ヶ月前からね、減量期間ということで1ヶ月で71キロから63キロ、8キロ減量させていただきまして、そこから現状ですね、2ヶ月近く経ち12キロ増の75キロでございます。ありがとうございます。めちゃくちゃ太っておりまして、正直、大食いのコンディション的には良くないとは思います。全力でね、挑ませていただきますが、好記録は出ないかもしれません。ただですね、この美味しいカレーを皆様にもしっかりと紹介しながらガチで挑んでいきたいと思いますので、早速じゃあちょっと店内入りましょう。ということで、例えばね、店内に入ってきました。こちらのお店さんなんですけれども、もともとコロナ中は俺の牛タンカレー食ってみなというお昼限定でカレー専門店のような形で牛タンカレーを提供しておりまして、それ以外にも今現状は昼ランチ営業は終了しているんですけれども、夜この居酒屋としてね、やっておりまして、僕も以前このね、動画で撮影させていただきました。こんな感じでいろいろと美味しそうなメニューがあって、本当にね、牛タンから酒からめちゃくちゃ安い素敵なお店なんですけど、今日はね、やばいカレーをいただくということで、以前挑戦したのはこの僕の後ろにある3キロですね。これの、倍以上マジで正直ちょっと憂鬱ですちょっとこの後ガチで挑んでいこうと思います。そしたら今日挑むレジェンドカレーね、完成したということなんで、ちょっと早速料理お願いしちゃいましょうか。失礼いたします。俺のレジェンド牛タンでございます。ありがとうございます、はい、これで 6.5 キロ、はい、あとルーが、あとまた別皿になるんですけど、そちらを入れていただいて 6.5 キロっていう形になってます。これ以上増えるんですね了解しました、はい、頑張ります。ありがとうございます。カウントダウンさせていただいても大丈夫ですか？お願いしてよろしいですか？かしこまりました、はい、じゃあ行かせていただきます、はい、それではラスカルさんのレジェンド牛タンカレーチャレンジまで3、2、1スタートでーす。いただきます。いただきます。お願いします。いやー、どうしようかな。今日ガチめにチャレンジしますので、まず具材から先行で行かせていただきます。いや、うまいから出来たてを並盛りで食べたいんですけどねちょっと皆さんに紹介したいのはこの牛カツね、これね、たまんなくうまいっすようまっ。ただこれ多分後半にマジで具材取っとくと無理だわ。パンチ力すごい。うまっ。すごい肉の量だな半端じゃないね。うめえ。例えばちなみにこのメニュー、はい、結構ちょこちょこと大食いの方も調整しに来てると思うんですけど、はい、皆さんどれぐらいでやっぱ食うもんなんですか？大体でも30分前後とかでは食べられてるかなっていう印象ですね。30分前後。プレッシャー言わない方が良かったですかね。30分かやばいっすね頑張ろう、
うまっ。ちょっと一旦具材は置いといて、あのルーとカレーでね、ちょっとカレーライスでいただきましょうか。今日もうまいな。普通に食いて。うん、うまい。これがあの飲みん時とかスパイス効いてるけど甘みは結構強くて、最後締めにねこのカレー食うの最高にうまいんで、あの皆さんここに飲みに来る時はちょっとお楽しみください。これねうまいよ。お米って何キロというか何升、一升ぐらい入ってるんですか？お米はそうですね、3キロ分になってますね。じゃあほぼ一升近い。そうですね。 3.5 か。あ、 3.5、 じゃあまるまる一升ですね、はい、やばー。うわ、久々にそんなん挑むんですけど、ごめん一升。やべえな、ドキドキするな。うん、うまっ。めっちゃうまいな。やっぱ、うん、そしたらちょっと今ただいまですね、この揚げ物お肉系は一旦完食させていただきましたので、あのルーおかわりお願いしてもよろしいですか？かしこまりました、はい、すいません、大変お熱くなってるので。ありがとうございます。激熱です、すいません。いきますね。で、おかわりはこれで終わりですか？もう1個あります。もう1個ルーも1つこれ1杯でも相当な量ありますけど、これじゃあ全部いっちゃう。あ、確かにね、入りきないよ俺。逆にこれお米を節約して食っていかないとルーが余っちゃうタイプ。あ、そうです、ね、なるほど。じゃあちょっとこれはしっかりと混ぜていただきます。うん、うまっ。制限時間がちょうど今10分経過ということで、現状半分減ってないのかな、3キロはいったかいってないか、こっからどんだけ減速するかっすね。やばいな。うん、
そろそろ最後の一杯のおかわりもらってもよろしいですか。かしこまりました。残量が分かんないのが怖いわ。先に早めにもらっときます。それで最後ですよね。こちらです。ありがとうございます。はい。はい、すいません。じゃあ、前の方に。はい。うわぁ、これで、ね、めっちゃ増える。めっちゃ増えるよ。これで、今回のデカ盛りチャレンジメニューの全部ってことですね。そうですね。ちなみに、前回僕が他のお店さんでチャレンジメニューのカレーをね、挑んだときに、まあ自分自身で、一人前どれぐらいなのかってネットで調べてみたんですよ。そしたら約一人前 300g だそうで、今回のねチャレンジメニューは一応21人前ぐらいのやつなんで、残り10人前ですね。でも分かった、本当正直今日のチャレンジめちゃくちゃ不安だったんですけど、はい、今多分残り3分の1、4分の1ぐらいになって、まだこんだけ僕元気なんでいけそうな気がします。そうですね。ちょっと残り皆さんの多分タイムまであと10分ちょっとぐらいしかないので、ここからガチでね大食いしていきます。ちょっと一旦逆にしましょうか。よいしょ、うん、そこが見えてきましたね。ね、でももうだいぶ普通の並盛りで言っても3人前ぐらいか。うん、うん、はい、ね、めっちゃ割れるんだろうなっていう感じですよね。ね、もう終わるからさ、こっちに集中してもらっていいですか。ごちそうさまでした。あ、すごいですね。よかった。
ということで本日の結果、31分33秒残りということで28分27秒でございますね。はい、で完食させていただきました。改めてごちそうさまでした。ということでということでですね、本日はこちら 6.5 キロの牛タンカレーしっかりとチャレンジ成功という形で完食させていただきました。最近巷ではですね、ラスカルがもう食えなくなったと、大食いの中でも全然食えないと言われております。僕もそう思っておりました。ただ、今日ね、これで一応まだ 6.5 キロは食べられますよという証明に、ね、なりましたので、今後もしっかりと大食い活動を楽しみつつですね、ぜひ皆様も今日チャレンジだったので紹介できなかったですが、こちらのお店さんのね、いろんなこの牛タンの単品なんかも販売したりとか、もちろん牛タンをはじめいろんな単品メニューだったりとか、まあ、締めのご飯でカレー等も販売しております。ぜひですね、この大食いチャレンジのみではなくてですね、食べ放題の、コースなんかもあったりと、いろいろと多分この界隈では一番安くそして美味しく牛タンをねいただけるお店さんですので、ぜひですねこの川崎の地で飲む際にはこの牛タン番長さん、そして俺の牛タンカレー食ってみな、これはね昼営業で今はやってないんですけれども、こちらのお店さんで美味しい牛タンぜひ腹いっぱい食べに来てみてください。はい、ということで本日もご視聴ありがとうございました。この動画と思ったらチャンネル登録、コメント、高評価お願いします。ということでまた次の動画でお会いしましょう。